今日のテーマは自己奉仕バイアス。うまくいった時は自分のおかげ、失敗した時は他人や環境のせい。誰にでもこのように考えてしまう瞬間があります。この動画ではその心理の仕組みと人間関係や仕事でよくある例、そして今日からできる素直に振り返るコツを解説していきます。見終わる頃には成長できる反省力が身につくはずです。まず自己奉仕バイアスとは何か。一言で言うと、自分に都合よく原因を解釈する心理の癖。成功すれば自分が頑張ったから、失敗すればタイミングが悪かった。同じ出来事でも評価を自分寄りに傾けてしまうんです。例えば仕事でプレゼンがうまくいった時、やっぱり自分の実力だと思う。でも失敗すると準備時間が足りなかった。上司がサポートしてくれなかったと感じる。このように人は自分をよく見せる理由を自然に作り出してしまうんです。学校や勉強でも同じです。テストでいい点を取ると努力の成果、悪い点を取ると問題が難しすぎた、運が悪かった。同じ行動でも結果によって原因の置き場所が変わる。これが自己奉仕バイアスです。人間関係でもよく起こります。恋人や友人との喧嘩で自分は悪くない、あっちが悪いと考える。相手の言い分を聞かずに自分の正しさを守ろうとする。この心理が積み重なると素直に謝れなくなったり、同じトラブルを繰り返してしまうこともあるんです。それではなぜ自己奉仕バイアスが起こるのか。理由は心の防衛本能です。人は自分を否定する痛みに弱い。失敗を自分のせいにすると自己評価が下がる。だから外部のせいにして心のバランスを守る。もう一つは社会的な印象を守るため。他人に有能だ、責任感があると思われたい。その欲求が原因の解釈を無意識にねじ曲げてしまうんです。次に放置するとどうなるのか。まず成長が止まります。失敗を自分事として見れないから改善につながらない。さらに人間関係がギクシャクします。自分は悪くないと主張する人は周囲から信頼されなくなる。そして成功の本当の理由にも気づけない。運や環境のサポートを見過ごすことで再現性のある成功が作れなくなるんです。ここからは今日からできる対策を3つ。1つ目は自分の貢献度を数値で考える。成功した時自分が何割、周囲が何割と数字でざっくり分ける。感覚ではなく具体的に整理すると謙虚な視点が持てます。2つ目は失敗の中にも自分の要因を探す。たとえ環境が原因でも自分にできた工夫はなかったのかと考える。これは責任を背負うというより改善のチャンスを見つけるためです。3つ目は逆のパターンを意識する。成功した時周りのおかげも大きかったな。失敗した時自分にできたこともあったかも。この逆の一言を加えるだけでバランスの取れた見方ができます。状況別のミニテクもあります。仕事なら成功要因、失敗要因をセットで振り返る。勉強なら運以外の理由を探す。人間関係なら相手目線での
自分の行動を考えてみる。要は自分にも他人にもフェアな視点を持つことです。最後にまとめです。自己奉仕バイアスは誰にでも起こる心の防御反応。自分の貢献度を数値で考える。失敗の中にも自分の要因を探す。逆のパターンを意識する。この3つを実践すれば反省も感謝も深まります。まずは成功した時に誰のおかげかを口に出してみてください。それだけであなたの印象は確実に変わります。次回はピークエンドの法則。人は最も印象的な瞬間と終わりの印象で全体の体験を判断してしまう心理を分かりやすく解説します。チャンネル登録と高評価、そしてコメントで気づいたことを教えてください。それではまた次の動画でご視聴ありがとうございました。